皆さんこんにちは、声優の前田玲奈です。今回は今週末12月10日日曜日に香港で行われる香港国際競争のナビゲーターとしてレースの情報や私の推し馬についてお伝えしていきたいと思います。馬券を買い始めて4年くらいですかね。コロナ禍の時はもうすでにやってたので3、4年、5年ぐらいかもしれません。はい、もちろん全て購入させていただいております。はい、香港は今年の春も、はい、もちろん拝見しましたし、やっぱ昨年に2022年ですよね、昨年はウィン・マリリンが、はい、勝利したレースもあったのですごく興奮しました。はい、私の好きな血統なのでもちろんもうテレビの前にかじりついて応援してました。ではここからは今年の香港国際競争の各レースのポイントや私の推し馬についてお話ししていきたいと思います。最初に行われるのは芝 2400m の香港バーズです。はい、香港バーズは日本馬の活躍が目立つレースなんですよね。去年ウィン・マリリンが勝利したのもこのレースです。これまでに日本馬が5勝、過去2年も日本馬が勝っていて、今年勝てば日本馬の3連覇。今年日本から遠征するのはシャフリヤール、ジェラルディーナ、レーベンスティール、ゼフィーロの4頭です。その中で私が推したいのはジェラルディーナです。はい、ジェラルディーナさんはさっきから私が言っているウィン・マリリンさんのお父さん、スクリーンヒーローの血が入ってますので、まあ、この血統を持ってまた香港バーズを制してほしいなという気持ちがとてもあります。あとはちょっとそうですね、引退もちょっと時期が迫っているのかなというのがありますので、まあ、今回、まあ、大いに活躍していただけたら私としても嬉しいなと思います。いや本当に香港バーズは日本の、ね、馬がすごく活躍できるレースで、いい馬たくさん出ますからね。これは見込めますよね、勝利が。シャフリヤールもドバイシーマクラシックも勝ってますしね、レーベンスティールさんもモレールさんが乗って、ゼフィーロもレーンさんが乗って、相手に買いたい馬か、日本馬、日本馬っていうことも今までありますよね。ちょっと日本馬から行きたいな。日本馬ボックス行きたいですね、これ。あとやっぱちょっと気になるの、純子さん気になりますね。フランスの馬さんだと伺ってるんですけど、やっぱり細江純子さんは純子さんを買うんでしょうか。でもとても道悪で活躍できそうだと聞いてるので、もしねちょっと晴れが多いって聞いてるんですけども、まあ、もしちょっと雨が降ったり馬場が悪くなるようなことがあれば純子さんもちょっと足したいなと思います。純子という名前ですけど、はい、スリマです。おねえ純子お姉さんってことですよね。それはまだなんかキャラが濃くていいですよね。すごく応援したくなります。やっぱ純子とか吉尾とかそういうね、ちょっと人の名前みたいなお馬さんって魅力ありますよね。なんかこうつけられた背景もあるのかなと思うとより推したくなります。2番目のレースは芝 1200m の香港スプリントです。香港はスプリントのレベルが高くて、日本馬はまだロードカナロアとダノンスマッシュしか勝てていない、日本馬にとって難関のレースになっています。そんな香港スプリントに今回ジャスパークローネ、マットクールの2頭が挑戦します。そんな中で私が推したいのは、迷いますね、お二人とも推したい気持ちはあるんですけど、やっぱりラッキースワイネスが強いのかなという気がしております。ラッキースワイネスさんと
相手探しっていう感じになっちゃいますかね。それでいくとやっぱじゃあスパークローネさんもマットクールさんも先行できて、まあ、逃げれて押したい馬ではありますし、あとちょっと穴馬でいけば、まあ、ラッキースワイネスさんと同じラッキーがつくラッキーウィズユーさんがいますので、ちょっとラッキー馬券でなんかラッキーが降りてこないかなという気持ちもあります。そうですね、ここはやっぱり今までも日本馬がちょっと苦労しているというのもありますし、まあ、ちょっと強そうですよねラッキースワイネスさんは。逆らうところは逆らっていきたいと思うんですけど、ここはちょっと従っていこうかなと思っております。3つ目のレースは芝 1600m の香港マイルです。2015年にはモーリスが勝ったレースです。29戦25勝の香港最強マイラーゴールデンシックスティという馬もいて、日本馬はここ3年勝てていないレースとなっています。今年は先日マイルチャンピオンシップを勝ったナミュールやセリフォス、ダノンザキッド、ソウルラッシュ、ディビーナの5頭が出走を予定しています。その中で私が推したいのはナミュールさんです。はい、まあそうですね、ちょっと2000年以降牝馬さんが勝てていないというレースではあるんですけども、先日のマイルチャンピオンシップすごい勝利を見せてくれたので、我々のね、なんで予想を裏切った、まあ、予想裏切ってないんですけども、まあ、ちょっとねその案上が変わったりとかそういうことがあった中で、まあ、皆さんどうなのかなという疑問が生まれた中でも、もうそんなの気にする様子もなく、ナミュールさんは全然勝ってくれたので、ここもなんとかそのノリに乗っていってほしいなと思ってます。まあ、正直ちょっとマイルチャンピオンシップも香港マイルの前哨戦で出したのではないかというぐらいまでやっぱ我々思ってますので、ここちょっと2000年以降の牝馬勝利願ってます。勝ちたいです勝ちたいという気持ちはとても強いです。ただやっぱりさっきもねお話ししたように、ゴールデンシックスティーさん29戦25勝4回しか負けてないって最強ですよね。なのでやっぱちょっと行ってこいの馬券は買わせていただこうかなと思ってます。その中にディヴィーナさんも今回日本馬から出てるんですけども、まあ、過去2015年には香港マイルでモーリスさんが勝ってますので、まあ、その血が入ってるということで、ディヴィーナさんもちょっと抑えておきたいなという気持ちでおります。そして香港国際競争を締めくくるのが最も賞金が高いレース、芝 2000m の香港カップです。モーリスは香港マイルを勝った翌年にこの香港カップも勝ちました。昨年のチャンピオンロマンチックウォリアが今年も出てくるということで、こちらもかなり盛り上がりそうです。今年はブログノーシス、ヒシイグアス、ローシャムパークの3頭が日本から出走予定です。ということで私の推し馬はローシャムパーク。はい、実はこの馬とはとても縁があると思ってまして、実は先日私二帯馬券を取らせていただいたことがあるんですね。その時に函館記念でローシャムパークさんの2着固定を馬単で買ったんですけども、その馬券が実は前日開催された函館2歳ステークスの馬券を買ってしまっていて、それでたまたまローシャムパークさんとの番号が同じの9番が2着に来て大当たりして二曜日を取ってしまったといううっかり事件があるんですけども、まあ、そこでなんかとても縁を感じているので、
ぜひここでまたローシャンパークさんとの縁を続けさせていただきたいなと思っている次第でございます。買います。やっぱり断然強いとも思ってはいるので、ロマンチックウォリアーさんも混ぜながら、そうですね、マネーキャッチャーもやっぱ気になりますよね。マネーキャッチャーさんは去年の3着、あと名前もいいですよね。やっぱマネーキャッチャーで賞金稼がなかったらどうなんねんって話ですもんね。ここら辺でやっぱ思い切りキャッチしに来るのかなとかもあるし、結構名前いい方多いですよね。チャンピオンドラゴンとかもチャンピオンついてますからね。ドラゴンですし、しかも来年立つ年じゃないですか。あれもしかして来てますかこれ。ちょっとなんか見えてきた気がします。いやただ日本馬もね、プログノーシスも人気になるとも思うんですけど、2度目の挑戦ですもんね。でその経験を生かして頑張ってほしいし、シーグラスさんも2年前2着で悔しい思いしてますけども、またモレイラさんとのコンビでなんとか頑張ってほしい。ちょっと日本ではなかなかね成績伸ばせてないとこあるんですけど、モレイラさんがなんて言ったって香港庭なんで。では以上が今年の香港国際競争のレースや出走馬の解説でした。皆さんもぜひ応援する馬を見つけて馬券を買ったり楽しんでください。またネット競馬さんでは当日14時30分から香港国際競争の中継をライブ配信します。競馬予想家の安井亮太さん、工藤ピンさんのお二人が馬券的中のヒントなどを解説してくださるそうです。私も見たい。そしてレースやパドック映像も流れる予定です。時間もちょうど G1 と被って見やすいですし、皆さんもぜひ楽しんでくださいね。以上、前田玲奈でした。ぜひ12月10日はネット競馬で香港国際競争を一緒に楽しみましょう。